ません、失礼します。お飲み物の方からお願いします。なんか情報誌見たんですけど、はい、90分でなんか999円のセルフ飲み放題ってなんか書いてあ、そうですね。じゃあちょっとそれで行ったらいいんじゃないかい、じゃあそれでお願いします。あ、はい、かしこまりました。ありがとうございます。こちらグラスになっておりますので、わからないことあったら何でも聞いてください。はい、すごい煙だな。すいません、これビールどうしたらいいですかね。そちらの右側の上に置いていただきまして、黄色いボタンを押すだけで大丈夫です。おお、お疲れ様です。こちらお通しになります。どうぞ。ご注文など決まってますか？とりあえず適当に頼んで。ああ、うん、大丈夫ですかね、うん、したら唐揚げと、はい、キャベツと、キャベツですね、はい、マス盛りポテト、マス盛りポテト、はい、あと串5本盛り、串5本盛りで、はい、銀皮ポン酢、銀皮ポン酢ですね、はい、あとタレ皮6本、タレ皮を6本。課長、ビール作っていきましょうか。お、ありがとう。あ、バンドのやつも作ってきてる。あ、いいですか、すいません。こちらキャベツになります。こちら金皮ポン酢です。ありがとうございます。どうぞ。次ハイボールにしよっかな。お、いいね。俺も作りに行ってこようかな。あ、僕も行きます。ハイボールはウイスキー1に対して炭酸4くらいの割合がいいと思いますよ。お、詳しいね。まあ、ちょっと昔バイト やってたんで。いや、そうっすよね。うん、失礼します。はい、お待たせしました。はい、すいません。こちらマス盛りポテトになります。はい、すいません。が6本になります。はい、よし、次はホッピーにしようかな。おお、氷がない。すいません、氷なくなったんですけれども。申し訳ありません。ありがとうございます。バンド、お前多分こっち座ってた方がいいぞ。なんでですか？こっち側に座ってた方が俺らでな、いろいろ物も渡したりできるし。そういうもんなんだよ。もう俺が手本見せてやるから、とりあえずこっち来いよ。なんかわかんないけど了解っす。お、なんだバーノ君、席移ったのか。ちょっと俺の隣じゃ嫌だったかな。違いますよ、鎌田さんにこっち座れって言われたんですよ。なんだそうか、俺のこと嫌いになったわけじゃないんだな。ははは、いい先輩を持ったじゃないか。それって上座とか下座とかいう話だからな。他で恥をかく前に鎌田君に教えてもらえたわけだな。まあまあ飲みましょう。ホッピーってなくなったら次焼酎だけ入れてくればいいんだっけ。あ、そうですよ、僕入れてきましょうか。僕が入れてきますよ、二人とも座っててくださいよ。ありがとう。やるね。やるじゃないか、鎌田くん。何がです？坂東くんにいろいろ教えてあげてたろ。坂東くんは社会経験がまだ少ないから
取引先との飲み会なんてあった時、ああいうタイプは煙たがられちゃうんだよ。ちゃんと教えてあげればいい煙に変化するってわけだ。それを今回鎌田くんがやってくれたんだね。ありがとうございます。お、いやお待たせしました。いや、わかりましたよ課長。ん？焼き鳥を焼いてる時に出る煙を使って、例えば味付けした鶏のささみとか、そんなの燻製にしたらいいんじゃないですかね。まあ、使わなかったらただの煙ですけど、上手に使えば専門店ならではの酒の魚ができますよ。さすが鎌田さん、それいいですよね課長。確かにそれはいい考えだな。よし、その方向で考えてみようか。ん？鎌田くん、もしかして今日の会議の段階からその案を温めていたんじゃないのか？そんなことないですよ。坂東の行動と倉本課長の助言のおかげで思いついただけです。思いついたのは鎌田くんが周りのことを気にしていたからだよ。相手の飲み物を気にかけてくれていたことも、坂東くんに席のことを教えてあげたのも、そして何より焼き場の煙が目に留まったこと。この店を選んだのも鎌田くんじゃないか。鎌田さん、そうっすよね。失礼します、はい、飲み放題残り時間が15分前となりましたが、延長とかなさいますか？いや、もう飲みましょうよ。そうしましょう。失礼します。はい、飲み放題15分前になったんですけど、延長とかどうしますか？そうか、したらそろそろ出るか。そうですね、まあ2軒目行きますか。ちょっと飲みちゃった。失礼します。飲み放題時間終了したので、はい、グラス回収お願いします。はい、ついでに会計もお願いします。あ、かしこまりました、はい、ありがとうございます。いや、坂東のあの女はないよな。いや、そうですね。そんな話をしてるのかい。失礼します、はい、お待たせしました。お会計7647円になります。ありがとうございます。約7500円なんで2合ぐらいですね。じゃあ俺が払うよ。いや、ダメですよ、割り勘にしましょうよ。結果的にいいアイデアも出たし、坂東も成長したし、第一鎌田君、君の財布にはいつも5000円ぐらいしか入ってないのは重々承知してるんだから。ありがとうございます。You leave a trap.